ゴールを取って、終わりたいですし、来シーズンに向けてもういい状態で、入れるように、まあゴールを取って終わりたいなと思います。来た当初はやっぱり環境に慣れることに必死だったんですけど、まあ、サッカーはすごい楽しいですし、まあ、そんなに時間のかかることではなかったので、まあ、すぐ、まあ、適応できたかなと思います。この島はすごい自然も豊かで、まあ、いろんなことが近くでできるので、まあ、その辺はすごい楽ですし、まあ、こういう違った環境で生活するのはすごい自分の人生においてすごいいい経験になると思います。まず、まあ、このチームに来ての第一印象は、まあ、みんなやっぱ国もいろんなとこから来てる選手もいますし、まあ、言葉だったりとか難しいですけど、まあ、みんな明るくて優しく接してくれるので、まあ、ここに来てそんな人間関係であまり苦労はしてないかなと思います。まあ、だいぶ日本からは遠いですけど、まあ、森田君もいてだいぶ助けられてますし、まあ、あまり苦労は本当してないかなっては思いますね。まあ、全部森田君のおかげでもあるし、いろいろ教えてくれるので、まあ、その辺はすごい日本人の選手がいてよかったなと思います。残り3試合は、まあ、まずは自分が、まあ、ゴールを取ることを期待してほしいのと同時に、まあ、チームがまず勝てるように自分が働きかけていくことを、そこに集中してやっていきたいなと思います。オブリガード、ブラボッシュ。